イノセントピープル、リチャード役の神野元明です。今回、読み合わせの時からもう先輩方がもうほぼほぼ出来上がってて、もう震え上がったんですけど、もうそれに負けないようにちょっと足を引っ張らないように自分も頑張っていきたいなと思っています。初めてその台本読んだ時から、手元に一番新しいのが来てから、僕のシーンがちょっと増えてたんですよ。で、設定もなんか加わっていたりしてて、それは畑沢さんがこう当て書きというか、まあ、考えてくださったと思うんですけど、まあ、それに応えられるようになんか面白いとがきというか自分のところがあったんで、それをできるようにちょっと頑張ろうかなって思ってます。今回の作品はですね、やっぱりそのアメリカ人を皆さん演じるっていうことなんですけど、全然海外の戯曲じゃなくて日本人が書いてるアメリカ人を日本人が演じるっていう、なんかちょっと複雑な感じなんですけど、それがその原爆の話とうまいこと噛み合わさって、すごい面白いものができるんじゃないかなと思ってます。3月16日から24日、東京芸術劇場シアターウエストでお待ちしています。